セロ引きの豪州、宮沢賢治。豪州は町の活動写真館でセロを引く係でした。けれどもあんまり上手でないという評判でした。上手でないどころではなく、実は仲間の学習の中では一番下手でしたから、いつでも学長にいじめられるのでした。昼過ぎ、みんなは楽屋に丸く並んで、今度の町の音楽会へ出す第六交響曲の練習をしていました。トランペットは一生懸命歌っています。バイオリンも二色風のように鳴っています。クラリネットもボーボーとそれに手伝っています。ゴーシュも口をリンと結んで、目を皿のようにして楽譜を見つめながら、もう一心に弾いています。にわかにパタッと学長が両手を鳴らしました。みんなピタリと曲をやめてシンとしました。学長が怒鳴りました。セロが遅れた。とおてて、てててい。ここからやり直し。はい。みんなは、今のところの少し前のところからやり直しました。ゴーシュは、顔を真っ赤にして、額に汗を出しながら、やっと今言われたところを通りました。ほっと安心しながら続けて弾いていますと、学長がまた手をパッと打ちました。セロ、糸が合わない。困るなあ。僕は君にドレミファを教えてまでいる暇はないんだがな。みんなは気の毒そうにして、わざと自分の譜を覗き込んだり、自分の楽器を弾いてみたりしています。ゴーシュは慌てて糸を直しました。これは実はゴーシュも悪いのですが、セロも随分悪いのでした。今の前の小説から。はい。みんなはまた始めました。ゴーシュも口を曲げて一生懸命です。そして今度はかなり進みました。いい塩梅だと思っていると、学長が脅すような形をしてまたパタッと手を打ちました。またかとゴーシュはドキッとしましたが、ありがたいことには今度は別の人でした。ゴーシュはそこでさっき自分の時みんながしたように、わざと自分の譜へ目を近づけて何か考えるふりをしていました。ではすぐ今の次。はい。トラと思って引き出したかと思うと、いきなり学長が足をドンと踏んで怒鳴り出しました。ダメだ、まるでなっていない。この辺は曲の心臓なんだ。それがこんなガサガサしたことで、諸君、演奏までもうあと10日しかないんだよ。音楽を専門にやっている僕らが、あの金具塚地だの里親のデッチなんかの寄り集りに負けてしまったら、一体我々の面目はどうなるんだ。おい、ゴーシュ君、君には困るんだがな。表情ということがまるでできていない。怒るも喜ぶも感情というものがさっぱり出ないんだ。それにどうしてもピタッと外の楽器と合わないもな。いつでも君だけ溶けた靴の紐を引きずってみんなの後をついて歩くようなんだ。困るよ、しっかりしてくれないとね。好奇ある我が金星音楽団が君一人のために悪評を取るようなことでは、みんなへも全く気の毒だからな。では今日は練習はここまで。休んで6時にはかっきりボックスへ入ってくれたまえ。みんなはお辞儀をして、それからタバコをくわえて
マッチを吸ったり、どこかへ出て行ったりしました。ゴーシュはその、粗末な箱みたいなセロを抱えて、壁の方へ向いて、口を曲げて、ボロボロ涙をこぼしました。が、気を取り直して、自分だけたった一人、今やったところを、初めから静かにもう一度弾き始めました。その晩、遅く、ゴーシュは何か大きな黒いものを背負って、自分の家へ帰ってきました。家といっても、それは、町外れの川端にある壊れた水車小屋で、ゴーシュはそこにたった一人で住んでいて、午前は小屋の周りの小さな畑で、トマトの枝を切ったり、キャベジの虫を拾ったりして、昼過ぎになるといつも出て行ったのです。ゴーシュが家へ入って明かりをつけると、さっきの黒い包みを開けました。それは何でもない、あの夕方のゴツゴツしたセロでした。ゴーシュはそれを床の上にそっと置くと、いきなり棚からコップを取って、バケツの水をごくごく飲みました。それから頭を一つ振って椅子へかけると、まるで虎みたいな勢いで昼の符を弾き始めました。風をめくりながら弾いては考え、考えては弾き、一生懸命しまいまで行くと、また初めから何遍も何遍もゴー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 を弾き続けました。夜中もとうに過ぎてしまい、もう自分が弾いているのかもわからないようになって、顔も真っ赤になり、目もまるで血走ってとてもものすごい顔つきになり、今にも倒れるかと思うように見えました。その時、誰か後ろの戸をトントンと叩くものがありました。宝珠くんか。ゴーシュは寝ぼけたように叫びました。ところが、スーッと扉を押して入ってきたのは、今まで五六遍見たことのある大きな三毛猫でした。ゴーシュの畑から取った半分熟したトマトをさも重そうに持ってきて、ゴーシュの前に下ろして言いました。ああ、くたびれた。なかなか運搬はひどいやな。なんだと?ゴーシュが聞きました。これ、おみやです。食べてください。三毛猫が言いました。ゴーシュは昼からのむしゃくしゃをいっぺんに怒鳴りつけました。誰が貴様にトマトなど持ってこいと言った?第一、俺が貴様らの持ってきたものなど食うか?それから、そのトマトだって俺の畑のやつだ。なんだ、赤くもならないやつをむしって。今までもトマトの茎をかじったり蹴散らしたりしたのはお前だろう。言ってしまえ、猫め。すると猫は、肩を丸くして、目をすぼめてはいましたが、口のあたりでニヤニヤ笑って言いました。先生、そうお怒りになっちゃお体に触ります。それより、シューマンのトロメライを引いてごらんなさい。引いてあげますから。生意気なことを言うな、猫のくせに。セロ引きは尺に触って、この猫のやつ、どうしてくれよう、としばらく考えました。いや、ご遠慮はありません。どうぞ、私はどうも先生の音楽を聴かないと眠られないんです。生意気だ。ゴーシュはすっかり真っ赤になって、昼間学長のしたように足踏みして怒鳴りましたが、にわかに気を変えて言いました。では、弾くよ。ゴーシュは何と思ったか、戸に鍵をかって、窓もみんな閉めてしまい、それからセロを取り出して証を消しました。すると、外から20日過ぎの月の光が部屋の中へ半分ほど入ってきました。何を弾けと。
トロメライ、ロマチックシューマン作曲。猫は口を吹いて澄まして言いました。どうか。トロメライというのはこういうのか。セロヒキは何と思ったか、まずハンケチを引き裂いて自分の耳の穴へぎっしり詰めました。それからまるで嵐のような勢いでインドの虎狩りという符を引き始めました。すると猫はしばらく首を曲げて聞いていましたが、いきなりパチパチパチッとまばたきをしたかと思うと、パッと扉の方へ飛びのきました。そしていきなりドンと扉体をぶつけましたが、扉は開きませんでした。猫はさあこれはもう一生一代の失敗をしたというふうに慌て出して、目や額からパチパチ火花を出しました。すると今度は口のひげからも鼻からも出ましたから、猫はくすぐったがってしばらくくしゃみをするような顔をして、それからまたさあこうしてはいられないぞというようにはせ歩き出しました。ゴージはすっかり面白くなってますます勢いよくやりだしました。先生もうたくさんです、たくさんですよ、ご賞ですからやめてください。これからもう先生のタクトなんか取りませんから。黙れ、これから虎を捕まえるところだ。猫は苦しがって跳ね上がって回ったり壁に体をくっつけたりしましたが、壁についた後はしばらく青く光るのでした。しまいは猫はまるで風車のようにぐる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 ゴーシュを回りました。ゴーシュも少しぐるぐるしてきましたので、さあこれで許してやるぞと言いながらようようやめました。すると猫もケロリとして、先生今夜の演奏はどうかしてますねと言いました。セロヒキはまたぐっと尺に触りましたが、何気ない風で巻きタバコを一本出して口にくわえ、それからマッチを一本取って、どうだい、具合を悪くしないかい、舌を出してごらん。猫はバカにしたように尖った長い舌をベロリと出しました。ははーん、少し荒れたね。セロヒキは言いながらいきなりマッチを舌でシュッと吸って自分のタバコへつけました。さあ猫は驚いたのなんの、舌を風車のように振り回しながら入り口の戸へ行って頭でドンとぶつかってはヨロヨロとして、また戻ってきてドンとぶつかってはヨロヨロ、また戻ってきてまたぶつかってはヨロヨロに、ヨロヨロ逃げ道をこさえようとしました。ゴーシュはしばらく面白そうに見ていましたが、出してやるよ、もう来るなよバカ。セロヒキは扉を開けて猫が風のように蚊帳の中を走っていくのを見てちょっと笑いました。それからやっと清醒したというようにぐっすり眠りました。次の晩もゴーシュがまた黒いセロの包みを担いで帰ってきました。そして水をごくごく飲むと、そっくり夕べの通りぐんぐんセロを引き始めました。12時は間もなく過ぎ、1時も過ぎ、2時も過ぎて、それでもゴーシュはまだやめませんでした。それからもう何時だかもわからず、引いているかもわからずゴーゴーやっていますと、誰か屋根裏をコッコッと叩くものがあります。猫、まだ懲りないのか。ゴーシュが叫びますと、いきなり天井の穴からポロンと音がして、一匹の灰色の鳥が降りてきました。床へ止まったのを見るとそれはカッコーでした。鳥まで来るなんて何の用だ、ゴーシュが言いました。音楽を教わりたいのです。
格好取りはすまして言いました。ゴーシュは笑って、音楽だと？お前の歌は格好格好というだけじゃないか。すると格好が大変真面目に、それなんですけれども難しいですからねと言いました。難しいもんか。お前たちのはたくさん泣くのがひどいだけで、泣きようは何でもないじゃないか。ところがそれがひどいんです。例えばかっこうとこう泣くのと、かっこうとこう泣くのでは聞いていてもよほど違うでしょう。違わないね。ではあなたにはわからないんです。私らの仲間なら、かっこうと一万言えば一万みんな違うんです。勝手だよ。そんなにわかってるなら何も俺のところへ来なくてもいいではないか。ところが私はドレミファを正確にやりたいんです。ドレミファもクソもあるか。ええ、海外行く前にぜひ一度いるんです。海外もクソもあるか。先生、どうかドレミファを教えてください。私はついて歌いますから。うるさいなあ。そら、三遍だけ弾いてやるから、済んだらさっさと帰るんだぞ。ゴーシュはセロを取り上げて、ボロンボロンと糸を合わせて、ドレミファソラシドと弾きました。すると格好は慌てて羽をバタバタしました。違います。違います。そんなんでないんです。うるさいなあ。ではお前、やってごらん。こうですよ。格好は体を前に曲げてしばらく構えてから、格好と一つ鳴きました。なんだい、それがドレミファかい。お前たちにはそれではドレミファも第六交響楽も同じなんだな。それは違います。どう違うんだ。難しいのは、これをたくさん続けたのがあるんです。つまりこうだろう。セロ弾きはまたセロを取って、カッコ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 、と続けて弾きました。するとカッコは大変喜んで、途中から、カッコ、カッコ、カッコ、かっことついて叫びました。それももう一生懸命体を曲げていつまでも叫ぶのです。ゴーシュはとうとう手が痛くなって、こらいい加減にしないかと言いながらやめました。するとかっこは残念そうに目をつり上げて、まだしばらく泣いていましたが、やっとかっこかくかっかっかっかと言ってやめました。ゴーシュがすっかり怒ってしまって、こら鳥、もう用が済んだら帰れと言いました。どうかもう一遍弾いてください。あなたのはいいようだけれども少し違うんです。なんだと。俺が貴様に教わっているんではないんだぞ。帰らんか。どうか、たったもう一遍お願いです。どうか。学校は頭を何遍もコンコン下げました。では、これっきりだよ。ゴーシュは弓を構えました。学校はクッと一つ息をして、では、なるべく長くお願いしますと言ってまた一つお辞儀をしました。嫌になっちまうな。ゴーシュは苦笑いしながら弾き始めました。するとカッコーはまたまるで本気になって、カッコーカッコーカッコーと
体を曲げて実に一生懸命叫びました。ゴーシュは、はじめはむしゃくしゃしていましたが、いつまでも続けて弾いているうちに、ふっとなんだか、これは鳥の方が本当のドレミファにはまっているかなという気がしてきました。どうも弾けば弾くほど、格好の方がいいような気がするのでした。えい、こんなバカなことをしていたら、俺は鳥になってしまうんじゃないか。ゴーシュはいきなりピタリとセロをやめました。すると格好はドシンと頭を叩かれたようにフラフラっとして、それからまたさっきのように、カッコカッコカッコカッカッカッカと言ってやめました。それから恨めしそうにゴーシュを見て、なぜやめたんですか？僕らならどんな育児ないやつでも喉から血が出るまでは叫ぶんですよ、と言いました。何を生意気な、こんなバカな真似をいつまでもしていられるか。もう出て行け、見ろ、夜が明けるんじゃないか。ゴーシュは窓を指差しました。東の空がぼーっと銀色になって、そこを真っ黒な雲が北の方へどんどん走っています。ではお日様の出るまでどうぞ、もういっぺんちょっとですから。カッコウはまた頭を下げました。黙れ、いい気になってこのバカドリめ、出ていかんと虫って朝飯に食ってしまうぞ。ゴーシュはドンと床を踏みました。するとカッコウはにわかにびっくりしたようにいきなり窓をめがけて飛び立ちました。そしてガラスに激しく頭をぶっつけてバタッと下へ落ちました。なんだガラスへ、バカだな。ゴーシュは慌てて立って窓を開けようとしましたが、元来この窓はそんなにいつでもスルスル開く窓ではありませんでした。ゴーシュが窓の枠をしきりにガタガタしているうちに、またカッコウがバッとぶつかって下へ落ちました。見るとくちばしの付け根から少し血が出ています。今開けてやるから待っていろったら。ゴーシュがやっと二寸ばかり窓を開けたとき、カッコウは起き上がって、何が何でも今度こそというようにじっと窓の向こうの東の空を見つけて、あらん限りの力を込めて風でパッと飛び立ちました。もちろん今度は前よりひどくガラスに突き当たって、カッコウは下へ落ちたまましばらく身動きもしませんでした。捕まえてドアから飛ばしてやろうとゴーシュが手を出しましたら、いきなりカッコウは目を開いて飛び抜きました。そしてまたガラスへ飛びつきそうにするのです。ゴーシュは思わず足を上げて窓をバッと蹴りました。ガラスは 2,3 枚ものすごい音して砕け、窓は枠のまま外へ落ちました。そのガランとなった窓の後、カッコウが矢のように外へ飛び出しました。そしてもうどこまでもどこまでもまっすぐに飛んでいって、とうとう見えなくなってしまいました。ゴーシュはしばらく呆れたように外を見ていましたが、そのまま倒れるように部屋の隅へ転がって眠ってしまいました。次の晩もゴーシュは夜中過ぎまでセロを引いて疲れて水を一杯飲んでいますと、また戸をコツコツ叩くものがあります。今夜は何が来ても夕べの格好のように初めから脅かして追い払ってやろうと、コップを持ったまま待ち構えておりますと、扉が少し開いて一匹のタヌキの子が入ってきました。ゴーシュはそこでその扉をもう少し開いて足をドンと踏んで、こらタヌキ、お前はタヌキ汁ということを知っているか、
と怒鳴りました。するとタヌキの子はぼんやりした顔をしてきちんと床へ座ったまま、どうもわからないというように首を曲げて考えていましたが、しばらく経って、タヌキ汁って僕知らないと言いました。ゴーシュはその顔を見て思わず吹き出そうとしましたが、まだ無理に怖い顔をして、では教えてやろう。タヌキ汁というのもな、お前のようなタヌキをキャベツや塩と混ぜてクタクタと煮て俺様の食うようにしたものだと言いました。するとタヌキの子はまた不思議そうに、だって僕のお父さんがね、ゴーシュさんはとてもいい人で怖くないから行ってならいと言ったよと言いました。そこでゴーシュもとうとう笑い出してしまいました。何を笑いと言ったんだ、俺は忙しいんじゃないか、それに眠いんだよ。タヌキの子はにわかに勢いがついたように一足前に出ました。僕は小太鼓の係でね、セロへ合わせてもらってこいと言われたんだ。どこにも小太鼓がないじゃないか。そら、これ。タヌキの子は背中から棒切れを2本出しました。それでどうするんだ。ではね、愉快な馬車屋を弾いてください。なんだ、愉快な馬車屋ってジャズか。ああ、この譜だよ。タヌキの子は背中からまた一枚の譜を取り出しました。ゴーシュは手に取って笑い出しました。ふう、変な曲だな。よし、さあ弾くぞ。お前は小太鼓を叩くのか。ゴーシュはタヌキの子がどうするのかと思ってチラチラそっちを見ながら弾き始めました。するとタヌキの子は棒を持ってテロの駒の下のところを拍子を取ってポンポン叩き始めました。それがなかなかうまいので弾いているうちにゴーシュはこれは面白いぞと思いました。おしまいまで弾いてしまうとタヌキの子はしばらく首を曲げて考えました。それからやっと考えついたというように言いました。ゴーシュさんはこの2番目の糸を引くときは期待に遅れるね。なんだか僕がつまずくようになるよ。ゴーシュはハッとしました。確かにその糸はどんなに手早く引いても少し経ってから出ないと音が出ないような気が夕べからしていたのでした。いや、そうかもしれない。このセロは悪いんだよ。とゴーシュは悲しそうに言いました。するとタヌキは気の毒そうにしてまたしばらく考えていましたが、どこが悪いんだろうな。ではもう一遍弾いてくれますか。いいとも弾くよ。ゴーシュは始めました。タヌキの子はさっきのようにトントン叩きながら時々頭を曲げてテロに耳をつけるようにしました。そしておしまいまで来た時は今夜もまた東がぼーっと明るくなっていました。ああ、夜が明けたぞ。どうもありがとう。タヌキの子は大変慌てて笛や棒切れを背中へ背負ってゴムテープでパチンと止めてお辞儀を2つ3つすると急いで外へ出て行ってしまいました。ゴーシュはぼんやりしてしばらく夕べの壊れたガラスから入ってくる風を吸っていましたが、町へ出ていくまで眠って元気を取り戻そうと急いで寝床へ潜り込みました。次の晩もゴーシュは夜通しセロを弾いて明け方近く思わず疲れて楽譜を持ったままうとうとしてますとまた誰か戸をコツコツと叩くものがあります。それもまるで聞こえるか聞こえないかぐらいでしたが、毎晩のことなのでゴーシュはすぐ聞きつけてお入りと言いました。すると戸の隙間から入ってきたのは
一匹の野ネズミでした。そして大変小さな子供をつけてちょろちょろと合衆の前へ歩いてきました。そのまた野ネズミの子供と来たらまるで消しゴムのくらいしかないので合衆は思わず笑いました。すると野ネズミは何を笑われたろうというようにキョロキョロしながら合衆の前に来て青い栗の実を一粒前に置いてちゃんとお辞儀をして言いました。先生、この子が塩梅が悪くて死にそうでございますが、先生、お慈悲に直してやってくださいまし。俺が医者などやれるもんか。合衆は少しムッとしていました。すると野ネズミのお母さんは下向いてしばらく黙っていましたが、また思い切ったように言いました。先生、それは嘘でございます。先生は毎日あんなに上手にみんなの病気を治しておいでになるではありませんか。何のことだかわからんね。だって先生のおかげでうさぎさんのおばあさんも治りましたし、たぬきさんのお父さんも治りましたし、あんな意地悪のミミズクまで治していただいたのに、この子ばかりお助けをいただけないとはあんまり情けないことでございます。おいおい、それは何かの勘違いだよ。俺はミミズクの病気なんど治してやったことはないからな。もっともタヌキの子は昨夜来て楽隊の真似をしていったかね。ふふ。合衆は呆れてその子ネズミを見下ろして笑いました。すると野ネズミのお母さんは泣き出してしまいました。ああ、この子はどうせ病気になるならもっと早くなればよかった。さっきまであれくらいゴーゴーと鳴らしておいでになったのに、病気になると一緒にピタッと音が止まって、もうあとはいくらお願いしても鳴らしてくださらないなんて、なんて不幸せな子供だろう。合衆はびっくりして叫びました。なんだと、僕がセロを弾けばミミズクやウサギの病気が治ると、どういうわけだそれは。野ネズミは目を片手でこすりこすり言いました。はい、ここらの者は病気になるとみんな先生のお家の床下に入って治すのでございます。すると治るのか。はい、体中とての血の回りが良くなって大変いい気持ちですぐ治る方もあれば、家へ帰ってから治る方もあります。ああそうか、俺のセロの音がゴーゴー響くと、それがアンマの代わりになってお前たちの病気が治るというのか。よし、分かってやってやろう。合衆はちょっとギュウギュウと糸を合わせて、それからいきなりネズミの子供をつまんでセロの穴から中へ入れてしまいました。私も一緒についていきます。どこの病院でもそうですから。おっかさんの野ネズミは気違いのようになってセロに飛びつきました。お前さんも入るかね。セロ引きはおっかさんの野ネズミをセロの穴からくぐしてやろうとしましたが、顔が半分しか入りませんでした。野ネズミはバタバタしながら中の子供に叫びました。お前、そこはいいかい？落ちるとき、いつも教えるように足を揃えてうまく落ちたかい？いい、うまく落ちた。子供のネズミはまるで蚊のような小さな声で、セロの底で返事をしました。大丈夫さ。だから泣き声出すなと言うんだ。合衆はおっかさんのネズミを下に下ろして、それから弓を取ってなんとかラプソディとかいうものをゴーゴーガーガー弾きました。するとおっかさんのネズミはいかにも心配そうにその音の具合を聞いていましたが、とうとうこらえきれなくなった風で、もうたくさんです、どうか出してやってくださいと言いました。なんだこれでいいのか。合衆はセロを曲げて穴のところへ手を当てて待っていましたら、
まもなく子供のネズミが出てきました。ゴーシュは黙ってそれを下ろしてやりました。見るとすっかり目をつぶってブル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 震えていました。どうだったの？いいかい？気分は？子供のネズミは少しも返事もしないで、まだしばらく目をつぶったままブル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 震えていましたが、にわかに起き上がって走り出した。ああ、よくなったんだ。ありがとうございます。ありがとうございます。おっかさんのネズミも一緒に走っていきましたが、まもなくゴーシュの前に来てしきりにお辞儀をしながら、ありがとうございます、ありがとうございますと遠ばかり言いました。ゴーシュはなかなか会いそうになって、おい、お前たちパン食べるのかと聞きました。すると野ネズミはびっくりしたようにキョロキョロ見回してから、いえ、もうおパンというものは小麦の粉をこねたり蒸したりしてこしらえたものでふくふく膨らんでいて美味しそうなものでございますが、そうでなくても私たちはお家の戸棚絵などは参ったこともございませんし、ましてこれくらいお世話になりながらどうしてそれを運びになって参りましょうと言いました。いや、そのことではないんだ。ただ食べるのかと聞いたんだ。では食べるんだな。ちょっと待てよ、その腹の悪い子供やるからな。ゴーシュはテロを床へ置いて戸棚からパンをひとつまみむしって野ネズミの前へ置きました。野ネズミはもうまるでバカのようになって泣いたり笑ったりお辞儀をしたりしてから、大事そうにそれをくわえて子供を先に立てて外へ出て行きました。わあ、ネズミと話するのもなかなか疲れるぞ。ゴーシュは寝床へどっかり倒れてすぐぐーぐー眠ってしまいました。それから6日目の晩でした。金星音楽団の人たちは町の公会堂のホールの裏にある控室へみんなパッと顔をほてらして、めいめい楽器を持ってぞろぞろホールの舞台から引き上げてきました。守備よく第6交響曲を仕上げたのです。ホールでは拍手の音がまだ嵐のようになっております。学長はポケットへ手を突っ込んで、拍手なんかどうでもいいというようにのそのそみんなの間を歩き回っていましたが、実はどうして嬉しさでいっぱいなのでした。みんなはタバコをくわえてマッチを吸ったり楽器をケースへ入れたりしました。ホールはまだパチパチ手が鳴っています。それどころではなく、いよいよそれが高くなってなんだか怖いような手がつけられない音になりました。大きな白いリボンを胸につけた司会者が入ってきました。アンコールをやっていますが、何か短いものでも聞かせてやってくださいませんか。すると学長がキッとなって答えました。逃げませんな。こういう大物の後へ何を出したってこっちの気の済むようにはいくもんではないんです。では学長さん出てちょっと挨拶してください。ダメだ。おいゴーシュ君、何か出て弾いてやってくれ。私がですか。ゴーシュはあっけに取られました。君だ君だ。バイオリンの一番の人がいきなり顔を上げて言いました。さあ出て行きたまえ、学長が言いました。みんなもテロを無理にゴーシュに持たせて戸を開けると、いきなり舞台へゴーシュを押し出してしまいました。ゴーシュがその穴を開いたセロを持って実に困ってしまって、舞台へ出るとみんなは空見ろというように一層ひどく手を叩きました。わあと叫んだものもあるようでした。どこまで人をバカにするんだ。よし見ていろ、インドの虎狩りを引いてやるから。ゴーシュはすっかり落ち着いて舞台の真ん中へ出ました。
それから、あの猫の来た時のように、まるで怒った象のようないきなり勢いで、虎狩りを引きました。ところが、聴衆はシーンとなって、一生懸命聞いています。剛手はどんどん引きました。猫が切ながってパチパチ火花を出したところも過ぎました。扉へ体を何遍もぶつけたところも過ぎました。曲が終わると、剛手はもうみんなの方などは見もせず、ちょうどその猫のように素早くセロを持って楽屋に逃げ込みました。すると楽屋では学長をはじめ仲間がみんな火事にでもあったように目をじっとしてひっそりと座り込んでいます。剛手は破れかぶれだと思ってみんなの間をさっさと歩いて向こうの長椅子へどっかりと体を下ろして足を組んで座りました。するとみんながいっぺんに顔をこっちへ向けて剛手を見ましたが、やはり真面目で別に笑っているようでもありませんでした。今夜は変な晩だな、剛手は思いました。ところが学長は立って言いました。剛手君、よかったぞ。あんな曲だけれどもここではみんなかなり本気になって聴いてたぞ。1週間か10日の間に随分仕上げたな。10日前と比べたらまるで赤ん坊と兵隊だ。やろうと思えばいつでもやれたんじゃないか君。仲間もみんな立ってきて、よかったぜと剛手に言いました。いや、体が丈夫だからこんなこともできるよ。普通の人なら死んでしまうからな。学長が向こうで言っていました。その晩遅く剛手は自分の家へ帰ってきました。そしてまた水をガブガブ飲みました。それから窓を開けて、いつか格好の飛んでいったと思った遠くの空を眺めながら、ああ格好、あの時はすまなかったな、俺は怒ったんじゃなかったんだと言いました。